回れ。反対。反対。回れ。もう一回回れ。反対。よしって言ったら食べていいな。まだやでいい。まずは本日のお食事は鶏が入っております。そしてゆっくり味わって食べてください。焦らずに落ち着いてゆっくりと。これこれふうこらこら、誰がよしいたや。もう一回やり直し。回れ回れ。反対。13歳頑張ってます。はい、ではよーいはいと。